どうも皆さんこんにちは、ハルカンタです。イスラエルとパレスチナ、インドとパキスタン、そして私が長年取材してきたウガンダをはじめ、アフリカ各地で続いてきた民族や地域間の対立。一見すると別々の問題に見えますが、その歴史をたどると、たびたびイギリスに行き着きます。イギリスは20世紀初めの最盛期には、世界の陸地と人口のおよそ4分の1を支配する大英帝国を築いていました。中東、南アジア、アフリカなどに進出し、国境や政治制度を作り、現地の人々を統治していたのです。大英帝国が撤退した後も、植民地時代に作られた国境や制度、格差や集団間の不信は残りました。一方、イギリス政府は個別の事件で遺憾を表明し、和解金を支払った例はありますが、大英帝国の植民地支配全体について国として正式に謝罪したことはありません。なぜ世界の紛争をたどるとイギリスに行き着くことが多いのか。なぜイギリスは大英帝国の過去について包括的に謝罪しないのか。今回はパレスチナ、インド、アフリカという3つの地域から考えます。ぜひ最後までご覧ください。まずはイスラエルとパレスチナのケースです。私が中東情勢について動画を出すと、そもそもの原因はイギリスの三枚舌外交だというコメントがよく寄せられます。確かに第一次世界大戦中のイギリス外交はその後の中東に大きな影響を与えました。一般に三枚舌外交と呼ばれるのがフサイン・マクマホン書簡、サイクス・ピコ協定、バルフォア宣言です。当時イギリスはオスマン帝国に対する反乱を促すため、アラブ側に戦後の独立を期待させました。ただし、その範囲にパレスチナが含まれていたのかは、現在も解釈が分かれています。その一方で、フランスとは、オスマン帝国の支配地域を両国の勢力圏に分けるサイクス・ピコ協定を結びます。協定の線がそのまま現在の国境になったわけではありませんが、現地の人々の意思よりもヨーロッパ側の国益を優先して中東の将来を決めようとしたのです。さらに1917年にはバルフォア宣言によってパレスチナにユダヤ人のための民族的郷土を設けることを指示しました。ただし、ここで使われたのはユダヤ人国家という言葉ではなく、民族的郷土が具体的に何を意味するのかも明確ではありませんでした。その一方で、当時多数を占めていたアラブ人の政治的権利や民族自決についてはほとんど触れられていませんでした。この3つは相手も内容も性格も異なります。それでもイギリスが戦争に勝つことと自国の利益を優先し、両立しにくい約束や政策を重ねたことは、その後の対立の土台となりました。第一次世界大戦後、イギリスはパレスチナを統治します。その下でユダヤ人の移住が進み、アラブ人の間では土地や政治的権利を失うことへの不安が強まりました。やがてアラブ側の反乱とユダヤ側の武装組織による攻撃が続き、対立はさらに深まります。そしてイギリスはこの問題を解決できないまま、1947年に国連へ委ねました。誰がこの土地を統治し国家を持つのかという問題を残したまま撤退したのです。もちろん現在の紛争にはホロコースト、イスラエル建国後の戦争や占領、周辺国の介入など多くの要因があります。それでもイギリスの戦時外交と委任統治が現在まで続く対立を形作った重要な歴史的要因の一つであることは確かです。次はインドとパキスタンです。1947年8月、イギリス領インドは2つに分かれて独立します。ヒンドゥー教徒が多数を占めるインドとイスラム教徒が多数を占める地域を基盤としたパキスタンです。問題はこの分割が非常に短い期間で進められたことです。イギリス政府は当初1948年6月までに権力を移す方針でしたが、実際の独立は1947年8月に前倒しされました。国境線を決めるため2つの委員会が作られました。その両方で議長を務めたのがイギリス人法律家のシリル・ラドクリフです。彼はそれまでインドを訪れたことがなく、与えられた時間もわずか5週間ほど。しかも国境線が公表されたのは独立から2日後でした。分割に伴い少なくとも1500万人が移動を余儀なくされ、数十万人が亡くなったと推計されています。さらにインドとパキスタンの間にはカシミールの帰属問題が残りました。カシミールでは住民の多数がイスラム教徒でしたが、地域を治めていた王はヒンドゥー教徒でした。
独立直後からインドとパキスタンの間で戦争が起き、現在もカシミールの地域はインド、パキスタン、中国によって分けて実効支配されています。この対立は過去の話ではありません。2025年4月、インド側が統治するカシミールで観光客ら26人が殺害されました。インドはパキスタンを拠点とする武装勢力による犯行だと主張しました。一方、パキスタン政府は自国の関与を否定しています。その翌月にはミサイルやドローンを使った攻撃の応酬に発展します。数日後に停戦が成立したものの、核兵器を持つ両国が大規模な戦争に近づく事態となったんです。ここでもイギリスだけに責任を押し付けることはできません。独立をめぐる現地の政治勢力の判断、宗教を軸にした対立、独立後の両国政府の政策など多くの要因があります。ただ、イギリスが撤退を前倒しし、国境や行政組織、軍や財産の分割を短期間で進めたことが現在まで続く対立の出発点に大きな混乱を残したことも事実です。3つ目はアフリカです。かつてアフリカの大部分はヨーロッパの国々によって植民地支配されていました。中でも大きな影響力を持っていた国の一つがイギリスです。イギリスは多くの地域で現地の王や首長を行政に組み込み、彼らを通じて住民を支配する間接統治を行いました。少ない人員と費用で広い植民地を統治するためです。しかし、誰を正式な支配者と認めるのか、どの地域に行政や教育の機会を与えるのか、そうしたことまで植民地政府が決めた結果、もともとあった地域や集団の違いが政治や経済の格差として固定されることがありました。私が長年取材してきたウガンダでは、イギリスは植民地化以前から有力だった南部のブガンダ王国を統治の重要な基盤に据えました。その結果、植民地期にはブガンダを含む南部や中央部が行政や教育、商品作物の生産で相対的に有利な立場に置かれます。一方、北部では特にアチョリやランゴなどの人々が軍や警察に多く採用されました。イギリス側には特定の民族が軍事に向いているという偏った見方があり、地域ごとに異なる役割が与えられたのです。もちろんウガンダを単純に南部と北部に分けることはできません。ただ、植民地期に行政、教育、経済、軍事の役割が地域によって偏ったことは独立後の政治にも影響を残しました。独立後のウガンダでは政権交代や軍事クーデターが繰り返され、地域や民族の違いが政治的に利用されてきました。その後、北部では反政府武装勢力、神の抵抗軍と政府軍との武力紛争が約20年にわたって続きました。この紛争では多くの子供たちが誘拐され、子供兵士として戦わされてきました。この紛争で子供兵士として戦わされた人々へのロングインタビュー動画も公開しています。ウガンダ内戦の実態を知りたい方は概要欄のリンクからぜひご覧ください。ウガンダの紛争もイギリスだけの責任とすることはできません。独立後の政府や武装勢力、周辺国の介入などより直接的な原因があります。しかし、植民地時代に作られた地域間の格差や緊張がその後の対立を深刻化させた要因の一つであることは見落とせません。ここまで見てきた3地域では、イギリスの関わり方もその後の対立が生まれた過程も異なります。パレスチナでは複数の約束と委任統治、インドでは短期間で進められた分割、ウガンダでは既存の王国や地域差を利用した統治です。形はそれぞれ異なりますが、その後の問題に影響を残しました。一方で3地域に共通するのは、イギリスが自国の安全保障や経済的利益を優先しながら国境や制度を作り、現地社会の違いを統治に利用したことです。イギリスが撤退した後も未解決の国境や地域間の格差、少数派をめぐる問題は独立した国々や国際社会に引き継がれました。これが世界の紛争をたどるとたびたびイギリスに行き着く理由です。
では、なぜイギリスは大英帝国による植民地支配について国として正式に謝罪してこなかったのでしょうか。ここからその背景を見ていきます。その前に少しだけお知らせをさせてください。私、原寛太は世界を無視しない大人になるためにという本を自費出版しています。私自身が国際協力の活動を始めた原点について書いた一冊です。興味のある方はぜひ動画下のショップからお買い求めください。一冊700円です。全国各地で講演会も行っています。国際協力や社会貢献、戦争や平和をテーマに原寛太の講演会の開催にご関心のある企業や教育機関の皆様、概要欄のリンクからお気軽にお問い合わせください。イギリスが過去の責任を全く認めてこなかったわけではありません。個別の事件では遺憾を表明し、和解金を支払った例もあります。わかりやすい例がケニアのマウマウ蜂起です。1950年代、独立を求める運動に対し、イギリスの植民地当局は多くのケニア人を拘束し、拷問や虐待を行いました。2013年、イギリス政府は被害を認め、心から遺憾に思うと表明します。さらに、被害を訴えた5228人に対し、和解金と訴訟費用を合わせて総額1990万ポンド、現在のレートにして約43億円を支払い、記念碑の建設も支援しました。その一方で、現在の政府や納税者に法的責任はないとし、この和解は他の旧植民地の先例にはならないとも明言しています。2023年にチャールズ国王がケニアを訪れた際にも植民地時代の暴力について深い悲しみと遺憾を表明しました。しかし、正式な謝罪という言葉は使われませんでした。深い悲しみ、遺憾と謝罪は似ているようで意味が異なります。政府や王室の声明では、被害があったことは認めながらも、国家としての責任をどこまで認めるのかをめぐって言葉が慎重に選ばれることがあります。ネットでは遺憾法といった揶揄がされることもありますよね。ここにイギリスの姿勢が現れています。個別の被害について認め、一定の対応をすることはあっても、大英帝国による植民地支配そのものについては国として正式に謝罪することは避けているんです。その背景には主に4つの問題があります。1つ目は法律上の問題です。簡単に言えば、現在の法律を使って何百年も前の行為の責任をどこまで問えるのかという問題です。後から作られた法律で過去の行為を処罰しないという原則があります。これを不訴求と言います。また、国家の責任についても現在の基準ではなく、その行為が行われた当時の国際法を基準に判断するという考え方があります。これを自裁法と言います。2026年3月、国連総会はアフリカ人を奴隷として売買した歴史と人種を理由に人間を所有物として扱った奴隷制度を人道に対する最も重大な犯罪と位置づける決議を採択しました。各国に対し謝罪や過去の被害を修復する取り組みに向き合うよう求めたのです。イギリスはこの決議を棄権しました。その理由の一つとして挙げたのが、過去の行為は当時の国際法を基準に判断するべきだという考え方です。ただし、法的責任を問えるかどうかと、政府が過去の行為について謝罪するかどうかは別の問題です。実際、オランダ政府は2022年、奴隷制への国家の関与について公式に謝罪しています。2つ目は、一度謝罪すれば補償の要求や訴訟が他の地域にも広がる可能性です。公式に謝罪したからといって自動的に賠償金を支払う義務が生まれるわけではありません。しかし、イギリス政府が大英帝国による支配全体の責任を認めれば、被害者やその子孫、かつて植民地だった国々から補償や交渉を求める動きが次々と広がる可能性があります。しかも求められるのは現金だけではありません。持ち出された文化財や土地の返還、教育や医療への支援、債務の見直しなど様々な形が考えられます。大英帝国が支配していた地域は世界中に広がっていました。そのためイギリス政府は一つの謝罪が他の多くの地域からの要求につながることを警戒していると考えられます。3つ目は、誰が誰に対して責任を負うのかを決める難しさです。責任を負うのは現在のイギリス政府なのか、当時の植民地政府なのか、王室なのか、それとも植民地経営や奴隷貿易で利益を得た企業なのか、
被害を受けた側をどこまで含めるのかも難しい問題です。直接被害を受けた人だけなのか、その子孫も含むのか、あるいはかつて植民地だった国全体を対象にするのか。大英帝国の支配は何百年にもわたり広い地域に及びました。その全ての被害と責任を一つの基準で整理することは簡単ではありません。4つ目はイギリス国内の政治と歴史認識です。イギリス国内にも大英帝国を支配や搾取、暴力の歴史として見る人がいます。その一方で鉄道や行政制度、教育、英語、法制度を世界に広げたとして大英帝国を肯定的に評価する人もいます。ただし植民地時代に作られた鉄道や制度の多くは現地の人々の生活を良くするためだけに作られたわけではありません。資源や農産物を港へ運び植民地を効率よく支配するというイギリス側の目的もありました。というか個人的にはこっちの目的が大きかったと思います。鉄道や制度を残したからといって植民地支配や暴力が正当化されるわけではありません。それでも大英帝国を自国の繁栄の象徴として捉えている人にとって政府による正式な謝罪はイギリスの歴史を全面的に否定するものに見える可能性があります。これは大英帝国の歴史を肯定的に捉える人たちからの支持を失うことにもつながりかねません。つまりイギリスが正式な謝罪を避ける背景には法律上の問題だけではなく補償や訴訟が広がることへの懸念、責任の範囲を決める難しさ、そして国内政治が複雑に絡み合っていることがあります。しかし近年になってかつてイギリスに支配された地域から過去の歴史に向き合うよう求める動きが強まっています。まずパレスチナです。2017年にはバルフォア宣言についてイギリス政府に謝罪を求める請願に1万3000筆を超える署名が集まりました。しかしイギリス政府は謝罪を拒否し、イスラエル国家の創設に果たした役割を誇りに思うと回答しました。その一方でイギリス政府はバルフォア宣言が当時パレスチナに暮らしていたアラブ人の政治的権利や民族自決にも触れるべきだったことは認めています。2026年にもバルフォア宣言やその後のイギリス統治について謝罪を求める請願が提出されています。ただし現時点ではイギリス社会全体を動かすほどの大きな運動にはなっていません。もう一つ近年大きな動きが起きているのがカリブ海地域です。カリブ海の国々の多くはかつてヨーロッパ諸国による奴隷貿易と植民地支配の影響を受けました。そうした国々が参加するカリブ共同体、通称カリコムはイギリスを含むヨーロッパ諸国に対し奴隷制や植民地支配が残した被害に向き合うよう求めています。2026年7月には要求をまとめた10項目の計画を改定しました。その内容は正式な謝罪だけではありません。先住民への支援、医療や教育の充実、持ち出された文化財の返還、債務問題への対応なども求めています。こうした取り組みは修復的正義と呼ばれます。これは過去の被害をお金で解決することだけを意味しません。何が起きたのかを公に認める、被害を受けた側と対話する、持ち出された文化財を返す、現在まで続く教育や医療、経済の格差を改善する。そうした方法を通じて過去の被害とその影響が残る現在の両方に向き合おうという考え方です。もちろんイギリスは謝罪すべきだと簡単に結論付けられる問題ではありません。現在の国民が何世代も前の行為にどこまで責任を負うのか、現在の税金を過去の問題に使うことは妥当なのか、謝罪をしたとしても現在の紛争や格差がすぐに解決するわけではありません。また現在の問題を全て大英帝国の責任とすることもできません。独立後の政府や政治家、武装勢力、そして他の大国にも責任があります。それでもイギリスが過去に形作った国境や制度、格差が現在の世界に影響を残していることも事実です。今の戦争や紛争を理解するには目の前で起きていることだけではなく、その問題がどのような歴史の中で生まれ、なぜ現在まで続いているのかを遡って考える必要があります。なぜなら今の世界は過去の積み重ねの上にあるからです。過去と現在をつなげてみることで世界を単純な善悪に分けるのではなく、なぜこの対立は今も続いているのかというところまで見えてきます。世界のニュースを見るときにその背景にある歴史まで一歩遡って考える。
今回の動画がそのきっかけになればと思います。イギリスは大英帝国の過去について謝罪すべきなのでしょうか。現在を生きる私たちは植民地支配が残した問題にどのように向き合うべきなのでしょうか。ぜひコメント欄で意見を聞かせてください。ハラカントのチャンネルでは日本のニュースではなかなか深掘りされない世界の問題を歴史的な背景も含めて分かりやすく解説しています。これからも私と一緒に学び続けてくださる方は次回以降の動画も見逃さないようぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。私が運営するオンラインサロンシナジーでは今回のような簡単には答えの出ない国際問題についてメンバー同士で意見を共有しながら学ぶ機会を用意しています。少しでも興味のある方は概要欄のリンクからぜひホームページをご覧ください。ということで今回も最後までご視聴くださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。